ね。はい、松田スタジアムにお集まりの会員のドラゴンズファンの皆さん、こんばんは。本日少数精鋭2人で頑張りますので、最後までよろしくお願いします。素晴らしい。はい、そして皆さんに聞いていただきたいことがあります。現在